松竹の三大巨匠と称される監督をご存知だろうか。一人小津安二郎、一人木下圭介、そして渋谷実。人情味のあるホームドラマを求めた松竹大船町、このスタイルが主流の時代に渋谷実は真っ向から衝突。社会を風刺した喜劇、シニカルな笑いを取り込んだメロドラマ。その姿は松竹大船町を破壊する異端児として異彩を放った。衛星劇場では生誕110年を記念し、渋谷実監督作品を特集して放送。異端の巨匠、生誕110年、渋谷実監督の世界。奈良の空、親子の愛が花開く。大学の教授だが変わり者の尾関、娘時子の縁談も尾関の変人ぶりが災いし、ごたごたに。辻じ、そんな中、時子は自分の本当の両親に会いたいと願っていた。劉知秋が世界的数学教授だが、近所では気候の多い変人扱いされる父親を演じる。渋谷監督独特のユーモアを交え描かれる血のつながらない家族の絆。生まれて生きてここにいる。公人公実、立ち向かう二人の砦で守るため。ヤクザ家業から足を洗った男は恋人と共に薬局を開く。苦しい生活が続く中でも二人は希望を捨てず、薬局という名の砦を守ろうとする。俺には子供がいるんだ。もうヤクザじゃねえんだよ。主演は岡田真理子、そしてガラスのジョニーが大ヒットした歌手愛情寺。一組の男女が苦しみ、傷つきながらも幸せを築こうとする愛の物語。あの店は最後の砦よ。二人だけの砦。異端の巨匠、生誕110年、渋谷実監督の世界。お楽しみに。